く入れてるんですが、まずですね、皆さん身の安全を図ってください。身の安全を図ってください。地震。揺れてる。結構。ちょっと待って、止めた方がいいこれ、一回。押せ。寝てて。どうぞ、身の安全を確保してください。まず揺れが収まるまで身の安全を確保してください。物が落ちていないでしょうか。慌ててガラスなど踏みつけ。埼玉北部、千葉北西部、東京23区。